寒くなって暖房を使い始めた途端、空調の調子が悪くなっていませんか？その不調の原因はドレン管の詰まりかもしれません。飲食店では油汚れや湿気でドレン管が特に詰まりやすい環境にあります。詰まりが発生すると結露水が逆流し、エアコンが突然停止してしまうことがあるのです。定期的なドレン管洗浄を行うことで、このような空調停止リスクを効果的に回避できます。冬の営業トラブルを未然に防ぎ、お客様に快適な空間を提供しましょう。空調の不調を感じたら、まずは専門業者による点検をお勧めします。早めの対策が安心できる店舗運営につながります。詳細は概要欄をチェック。